Hürmetlik hanımlar, efendiler, Halkara Uygur Munbiri parlament a'zolari uchrashishi boshlandi. ご来場の皆様、ただいまより国際ウイグルフォーラム各国国会議員間の国際会議を始めます。Ladies and gentlemen, the session at the International Uyghur Forum Global Parliamentarian Convention is now starting.皆様、こんにちは。皆様、こんにちは。そろそろ始めたいと思います。このセッションではですね、日本の政界、そして、ジャーナリスト、業界ですね、メディア、そして学者、学術業界を、代表する3人の、先生方をお招きして、日本の、このウイグル問題に対する、今までの取り組みと、そしてアジア太平洋地域において、これから日本がこのウイグルジェノサイドを、終わらせる、国際的な取り組みの中で、日本がどのような役割を果たせるのか、あるいは果たすべきなのか、そしてそれをアジア太平洋地域において、他の国々にどうやって広げていくべきかといった課題について議論していきたいと思います。今日登壇してくださるのは、まず日本の国会において、日本ウイグル国会議員連盟の会長を務める、そして昨年、日本の国会で、衆議院と参議院において、歴史上初めて、ウイグル問題に関する国会決議が採択されましたが、その立役者である、古谷啓二先生と、そして日本の、中でですね、最も影響力のある、そして中国に対して日本がどのように振る舞うべきか、日本が国家としてどうあるべきかといったさまざまな、提言ですねを、政界、そして、ありとあらゆる、日本社会に対して、力強く発信して、その日本の言論、においてですね、最先端を走る、ジャーナリスト、櫻井よし子先生、そして日本の中でこのウイグルジェノサイドに対処するためにですね、多くの学者がやっぱり中国とのさまざまな利害関係を、優先した結果、なかなか発信を控える、学者の中でですね、そういった学者が非常に多い中で、唯一声を上げ続けている、学者、東京大学の阿古智子先生に、お話をしていただきたいと思います。はい。日本はですね、ご存知のように、国連や、その他さまざまな国際舞台において、欧米以外で唯一このウイグル問題で、中国を非難し、そして、国際的な調査を求めてきている、
共同声明欧米の共同声明に毎年のように署名をしてきている唯一の国であります。そして日本国内においても今まで不可能であると、中国に対してはやっぱり国内問題に対して日本の国会が正式に物を言うのはなかなか厳しいと、壁がハードルが高いというふうに言われてきたのが去年、新たな一歩を踏み出すことができた。こういった中で、これからこれをアジア太平洋地域の他の国々に、いかに広げていくのか、というのが一つ課題としてあるんですね。中国はウイグルジェノサイドは西側のでっち上げだと、デマだと、アメリカや欧米のデマだというふうによくアピールします。今日ここでこのような国際会議が世界中の政治家や学者が一堂に集まって、このウイグルジェノサイドにどう対処すべきかということを議論する会議が、この日本において開催されたこと自体が、中国に対する最も効果的な反論であると私は思っています。その観点からもぜひこれから日本がこのウイグル問題をどう扱うべきか、そしてそれをアジア太平洋地域の他の国々との連携強化にどうやって広げていくべきかという観点でお話をしていただければと思います。では古谷先生、どうぞよろしくお願いします。ご苦労様です。中国の人権侵害を究明する議員連盟並びに新疆ウイグル地区議員連盟会長古谷啓二です。朝にも私、オープニングの時にご挨拶をさせていただきました。この議員連盟を作ること自体が皆さんにちょっと、理解しがたいかもしれませんけども、メンバーになること自身でですね、中国からのすごく、干渉があるんですね。で、いろいろ圧力がかかってきましたけど、70名の、議員は全部名前を公表して役員になってます。このメンバーが、やはり立法府においても、この、中国の常軌を逸した人権侵害に対して毅然とした態度で対応していこうという強い仲間でもありますので、ぜひその辺はご理解をいただきたいというふうに思います。で、実は我々去年の年末に中国の人権侵害を究明する議連作ったんですけど、その後すでに2回専門家呼んで、実情を聞いてます。まず最初は、3月の7日ですね、イーサン・ガットマンさん、これは中国専門アナリストで人権問題の調査者で、共産主義犠牲者記念財団 VOC ですねの中国の研究の上席研究員です。彼からもですね、生々しい話をたくさん聞きました。例えば2012年には個々の中国の病院での移植件数から中国は年間最低でも6万件の移植手術を行っている。あるいは2014年は中国の警官が法輪功修練者の自宅に入り込んで臓器の組織型の適合性を記録するために血液と DNA 鑑定を強制をしたと。そして2016年はですね、DNA と組織型の適合性を記録するために中国政府が1000万人のウイグル人を対象に強制採血をしているとか、それから2017年には新疆ウイグル地区で100万人以上の囚人を拘留できる収容所が建設されているとか、また同年には新疆の複数の空港で臓器輸送、専用通路がすでに設けられたとかですね、あと2018年は新疆ウイグル地区で9つの火葬場を建設する命令が下っている。ちょっと人権という視点からしたら信じられないようなことが堂々と中国で行われているということを報告を受けました。
またその後4月4日にはですね、これはデイビッド・マタスさん、国際人権弁護士で、中国の臓器乱用問題の調査の第一人者であります。ここでもですね、その臓器、移植、生体に生きた人間から臓器を移植してビジネスとしてやっている、それがもう見事に確立を、されているということでございまして、日本でも海外における斡旋が堂々と行われていると。一部の、富裕層は、体に不具合の持つ富裕層は、背に腹は変えられないという発想で、それに、参加しているという報告もございました。同じ日本人として、そういったところに参加をする、本当に残念でございますけど、現実にはそれがあるということで、あります。そして、G7 でもですね、この時はまだ G7 開かれる前だったので、ぜひ、報告をして、そして決議をしてほしいという要請もありました。そこで今日はあちらに、中谷元さん、当時の人権担当の総理大臣補佐官です。彼がですね、いわゆる政府調達についてはメーカー側というか企業側に、人権を尊重する、そういう人権侵害が行われているような国からの調達は控えるようにというガイドラインを作ってもらいました。ガイドラインですから強制力はないんですけど、現実にそれを日本の企業は無視をしてやるっていうのはほとんどない、事実上の規制になっているということで、あります。G7 でも、その趣旨の発言がなされてまとめられましたので、ぜひ中谷先生からその部分については報告をいただきたいというふうに思います。我々は先の国会で決議をいたしました。ただ文言としては櫻井さんからも非常に厳しく言われておりますけど、生ぬるい、その通りなんですよ。我々はもっと厳しい決議をしたいんですが、日本は各政党の合意を得なくてはいけない、そうしないと基本的に全党の合意を得ないと国会決議ってできないんです。だから残念ながら私も苦渋の決断で、やらないよりは決議をした方がいい。ゼロはいくらかけても1にならないけども、1は努力次第によっても100人にも200にもなると、こういう考えで私の責任において決議を取りまとめて提案をさせていただいた。参議院の方でもその後決議をしていただいたという経緯がございます。これからまだまだやらなきゃいけないことたくさんあります。今日は櫻井さん、あんこさんからも専門的見地からいろいろいただきながら、我々しっかりそれを受け止めてですね、この議員連盟としても、しっかりと検討して、そして実現に向けて頑張っていきたいというふうに思っております。冒頭は私はこの程度、それで早速ですけど、中谷先生から今の補足をしていただきます。国会で、IPAC の、日本の、支部であります JPAC、国際人権問題、議員連盟の、代表をしております中谷でございます。で、私は2年間岸田総理の下でですね、国際人権担当補佐官を命ぜられまして、人権に関する仕事をしてきました。スイスのジュネーブで、国連の人権理事会がありますけど、2度演説させていただきまして、この中国の行っておりますこの人権侵害、新疆ウイグル自治区の人権、法の支配、自由は中国においても保障されるべきであると、そして情勢を非常に懸念して中国に対して透明性のある説明を求めて、建設的に具体的な行動を求めるという内容の演説をさせていただきました。そして総理も外務大臣も中国の首脳と会談をした際は、このウイグルにおける人権問題、これを言及をいたしておりまして、強く懸念の意を表明をいたしております。で、あと先ほど古谷さんがお話がありましたけれども、いかにこれを食い止めるかということで、我々はサプライチェーンにおける人権尊重のためのデューデリデンスのガイドライン、
というものを決めました。これは日本の企業すべてが関わることでありまして、いわゆる人権侵害を扱った製品は流通をさせないんだというようなガイドラインでありますので、これのデュープロセスをですね、しっかり守っていくという決議をいたしました。それからもう一つは政府調達、これにおいてもこのデューデリジェンスを適用するということで、こういった国際強制労働などの人権侵害が生じていないか、ちゃんと確認をした上でですね、この入札、また政府調達に関わることにするということを決定しましたので、このような形で人権侵害を阻止をしているということをやったわけでございます。以上、簡単ですけど、報告させていきます。ありがとうございます。はい、櫻井先生、先ほど、古谷先生と中谷先生の方から、今まで、日本政府としてこのウイグルジェノサイドへの、対処、あるいは向き合い方について、ご報告がありました。そして、先ほどお話がありましたように、去年採択された、決議に関しても、櫻井先生も日本としてもっとしっかりとしたものを出すべきだという、ご意見は力強く発信してくださっています。日本の今のこのウイグル問題に対する向き合い方と、そして日本がしっかりもっと強くこの問題に向き合って、でさらにはアジア太平洋地域の他の国々も、ちゃんと固めてですね、連携強化をしてもっとその西側だけじゃなくて東からも力強いメッセージ、やっぱりこんなものウイグルジェノサイドは許さないんだと、東も西も関係なく国際社会は許さないんだというその最先端に立っていただきたいというのが、ウイグル人としての思いというのがあるんですね。そこに関してそれも含めてぜひご発言いただきたいと思います。はい、皆様こんにちは。櫻井よし子と申します。私は一人の言論人であるとともに小さなシンクタンクを主催しています。国家基本問題研究所と言います。これは日本国が本当に日本らしい良さを発揮して国際社会にどのように貢献できるかということを研究する機関でもあります。今古谷先生などからいろんなお話がありましたけれども、私は中国に対して非常に厳しい考え方を持っております。例えば今地球上で進行していること、ロシアによるウクライナ侵略、ハマスによるイスラエル侵略、イスラエルによるハマスへの反撃、人間の命が本当に紙くずのように消費されています。中国はその多くの場面において中立の形を取りつつ、しかし実際には中国が行っていること、これはウイグルの人々に対してだけでなく、モンゴルの人に対してもチベットの人に対しても大変な人権侵害であり殺戮であります。中国のしていることはロシアがやっていることと全く同じであります。にもかかわらず中国はその大規模な経済力、軍事力を背景にして国際社会で非常に重いポジションを勝ち取っています。私たちはその中国に対して人類の未来はこうあるべきだという見地からきちんとものを言うだけではなく、中国に私たちと同じような価値観、それは国際法を守り、人権を守り、人道を守るという当たり前のことですけれども、そうしたことを守らせるようにものを言わなければなりません。でも実際に中国がしていることは、その経済力、軍事力を駆使して、例えば一帯一路を見てみましょう。多くの国々にその力を誇示しながら
中国に賛同するように仕向けています。発展途上の国では、ごく一部の指導者たちをお金で絡め取って、その国を債務の罠に突き落としています。その国での人道問題などについては何も言いません。今、地球上では、この地球上の形をめぐって激しい戦いが展開されていると思います。片方は国際法を守るのか、人道を守るのか、人権を尊重するのか、小さな民族の宗教を大事にするのか、その民族の言葉を大事にするのか、その民族が民族として存続することをきちんと抱き留めて守っていくのか、それらすべてに対してノーと言っているのが中国であり、ロシアであります。そのすべての問題に対して前向きに取り組みたいと願うのが私たち民主主義を大前提とする側であります。この戦いに私たちは負けてはならないんです。この戦いに勝たなければならないんです。負けた時にはどうなるか。私たちは中国やロシアの価値観に基づく国際秩序の中に押し込められてしまいます。そんなことがあってはならないんです。そのような問題意識を持って我が国日本の状況を見るときに、古谷先生たちの甚大なる努力には私は心からの敬意を表するものであります。けれども言論人として見るとき、国家基本問題研究所を主催するシンクタンクのヘッドとして見るとき、到底十分だとは思っていません。全く足りないと思っています。これは日本国が衆議院でまず発したこの人権問題に対する中国への申し入れ、その最初の文案の中には中国という言葉が入っていないんです。なんで中国という言葉を入れないのか。人権侵害という言葉も入っていませんでした。人権状況という言葉でありました。何が人権状況でありましょうか。確かにこれは国会の議決はですね、全党の賛成を得て行わなければならないという政党間の駆け引きの事情があるのは理解します。公明党が反対してすべての中国に関する記述を削除したり弱めたりしました。公明党というのは仏教に基づく平和と人権を大事にするということを旗印にした政党であります。でも中国に物を言えない。人権侵害から人権侵害という言葉を取り去って人権条項と直してしまう。このような政党が何が平和の党であり人権の党であるというのか。私は強く反発するものであります。このようなことを乗り越えて日本はそれでもチベット、モンゴル、ウイグルに関する議員連盟、世界最大規模の議員連盟を作っております。多くの政治家がチベットやモンゴルやウイグルの人たちのために働かなければならないと決意した。そのことは日本として誇りとして良いと思います。けれども形だけ作っても意味はないのです。
形を作ったらその後に、その規模に見合うだけの力を発揮して、中国に働きかけ、国際社会に働きかけ、物事を変えていくための動きを取らなければ意味がありません。その意味で私は、日本国の政治は世論よりはるかに後ろを歩いていると思っております。日本国民の方がよほどこうした問題について鋭い問題意識を持っています。私は日本国の政治に対してもっとこのような日本人の心というものを吸い上げて、日本のために、世界のために貢献する道を歩んでほしい。そのように思っています。そうしなければ、問題は最終的に日本国に戻ってきます。例えば今、中国ではですね、いろんな人たちが理由を説明してもらうこともなく拘束されています。日本人も、アメリカ人も、オーストラリア人も、いろんな国籍の人がある時突然拘束される。つい先日、オーストラリアの女性でチェンさんという人が3年間拘束された後、釈放されました。彼女がオーストラリアに戻って発言したことのすべてを私は議事録で読みました。それによると、ある会議でインバーゴが出た。お昼の12時まで発表してはいけませんよという内容だった。彼女はそれをテレビの報道で12時より1分前に、たった1分ですよ。60秒前に明らかにした。このことが罪に問われて3年間刑務所にぶち込まれたんです。エンバーゴというのは12時になったら全世界に公表してもいいですよというものです。何の秘密でもない。それをたった1分早くしただけで彼女は捕まってしまった。そして半年間は地下の電気も何もない、光が入らない電気だけで明るさを保っているこの地下の倉庫みたいなところに半年間拘留された。気が狂いそうになります。その後刑務所の方に入れられて丸々3年間銃を拘束されました。今彼女は釈放されましたが、なぜ釈放されたのかわからない。おそらく中国政府は今オーストラリア政府を取り込もうとして、オーストラリアに対してはいろんな便宜を図ろうとしていますから、政治的な理由で逮捕し、政治的な理由で釈放したのだと断じて間違いはないと思います。日本国からは多くの人が逮捕されています。阿古先生はこのようなことに非常に詳しくていらっしゃいます。で、最近逮捕された人にアステラスという製薬会社の社員がいます。半年前に拘束されました。なぜ拘束されたのか、理由は明らかにされていません。でも、いろんな理由が推測されています。そのうちの一つが、ウイグルの人たちに関係があるのではないかと思いますので、ご披露したいと思います。アステラスの取り扱っている薬の一つがですね、腎臓移植をするときのこの反応を抑える機能を持っている。中国ではさっき古谷先生もご紹介なさったように、おびただしい数の臓器移植が行われています。阿古先生はとても詳しくていらっしゃいますが、この臓器移植がですね、囚人の方から取ったもので行われているということはもう公然の事実だと言っていいと思います。加えて、ウイグルの人たちからも臓器移植を取っている。
取られた方はどうなるんですか？死ぬんですよ。生きている人から臓器を取って移植をする。このようなことが大変な数行われている。そしてその中でアステラスの社員が拘束された。アステラスのこの特定の薬を使えば、この炎症反応とかいろんなことを抑えることができるために、この特定の薬がどれだけ中国で使われているかという統計を調べれば、どれくらいの数の臓器移植が行われているかということを推測する一つの手がかりになります。しかし、アステラスの社員が拘束された理由が、そういう理由であるかどうかというのは、確証が持てません。なぜなら、中国当局は何も発表しないからです。そして彼は半年前に拘留されて、つい最近、正式に起訴されました。これはオーストラリアのチェンさんがたどった道と同じです。半年間、地下の暗いところに入れられて、ありとあらゆる取り調べを受ける。半年経ったら正式に起訴されて、刑務所に入れられる。おそらくこのアステラスの社員は、重い刑に処せられると思います。日本政府は、この社員を守ることができていない。どうやって守るのか。言葉で申し入れをしたって、何の役にも立ちません。中国は言葉で動く国ではありません。国際法で動く国でもないんです。力によってしか動かない。日本は軍事力を使う国ではありませんけれども、軍事力を使えないからといって、その他の力がないわけではない。言論の力があります。国際世論を起こす力があります。経済において、他の国々と一緒に協力して、中国に対して反省を促すこともできるはずです。今は、日本国をはじめ、西側諸国が、本当に知恵を絞り、協力をして、力の限りを尽くして、中国の蛮行を止めなければならない時期だと私は思います。皆様方と一緒に、これからも声を上げていきたいと思います。どうもありがとうございました。櫻井先生、ありがとうございます。次は赤穂先生に伺っていきたいと思うんですけれども、特に日本の場合ですね、中国に詳しい学者が非常に多いです。中国のことを多分欧米よりはるかに知っている学者が非常に多いです。ただ、中国語が嫌がるような話題に、やっぱり、なんていうんですかね、そこを避けたがる学者も非常に多い。なので、このウイグルジェノサイドに関する、この専門家の皆さんがですね、このウイグルジェノサイドに関する発信をするのが非常に、欧米に比べると弱いと私たちは感じています。学者の皆さんがやはり中国の顔色を伺ってしまっている。で、レポートを書こうと思えば、調査報告書を出そうと思えば、いくらでも出せます、おそらく。学者の力がそれだけあると思っています。ただ、なかなか中国の顔色を伺って、発信も調査もしない、避ける。そういった傾向が非常に強いと思っています。赤穂先生が、そういった中で非常に、精力的に発信されて、来られていますが、で、今の先生方のお話も含めてですね、日本の学術界、専門家の皆さんが取るべき、行動なども踏まえて、ご発信いただければと思います。よろしくお願いします。はい、皆さん、こんにちは。アフメットさん、ありがとうございます。まず、このようなウイグル問題に関する国際会議を日本で開くことができたことを非常に嬉しく思います。で、それはひとえにアフメットさんたちをはじめとする日本に住んでおられるウイグル問題を発信してこられた方々、それから世界の方で活動している方々の努力によるものだと思っています。私はもともとは、中国の、
農村問題とか、それから人権派弁護士などの問題、市民社会の問題を研究してきたんですけれども、今はウイグルの問題、それから香港の問題で、ちょっと私の力不足ですけど、チベットやモンゴルなどの問題にも時々関わらせていただいているというような状況です。で、こういう私自身本当は中国の問題や研究が中心だったのに、ウイグル問題などにも関わるようになったというのは、今アフメシさんおっしゃったように、その道の専門家がまだたくさんいるんですけれども、なかなか発信をしないという状況がありまして、私自身本当に恥ずかしながら人権問題の専門家ではなかったのに、今はもう人権問題の専門家のようになってしまっている状況です。でも私自身はそれでも胸を張ってしっかりと日本からその人権問題を発信していかなければいけないというふうに思っています。で、そのウイグルの問題に関しては、私はアフメットさんたちと一緒にやらせていただいたのは、主に監視カメラの問題ですね。監視カメラを分解して中を見ますとですね、多くの部品が日本企業が提供したものであると。ということで、その監視カメラに関する、調査、アンケート調査を関わっていた企業に、行いました。で、そこから返ってきた回答というのが、非常にもう残念な状況でですね、一般的な回答しかないわけですね。私たち、企業は企業としてその人権問題を守るための取り組みを行っていますというような一般的な回答はあるんですけれども、じゃあその具体的にその使われている部品がどのようなルートをたどってその監視カメラの一部となっているのかというようなことに関して全く具体的な調査も企業自身が行っておらず、そしてそれに対して、説明責任も果たしていないということなんですね。で、そういったことに関して、中谷先生なども一生懸命ヒューマンライツの人権のデューデリジェンスのガイドラインを作ってくださってはいるんですけれども、やはり足りないのは法制化だと思います。EU などもですね、アメリカもですけれども、そういった法律としてしっかりと国会でも議論をしてですね、超党派の立場からその議論をしていただいて、法律として打ち出してくださっているわけなんですね。もちろん日本企業もガイドラインにはしっかり従う動きは見せてはいるんですけれども、やはり法律として打ち出していかなければ、その具体的にどのような罰則があるのかで、日本のその市民にとってもですね、やはり法律として示されたものであれば、もっとその消費行動を取るとき、あるいは投資をするときに考えなければいけない問題というのが出てくると思うんですけれども、そこに至っていないんではないかというふうに思います。はい。で、そういったことを改善していくためにどうしていくかというときにですね、私はですね、日本の特殊な事情というのもやはり現実としてあると思うんですね。で、私自身はですね、学者として活動していく中で、ですね、例えばそうですね。今、いろんな運動をアフメットさんたちとこのような運動をするときもですね、ヒューマンライツの例えばその人権団体に関して、今、櫻井先生おっしゃったように、政治家でも保守的な立場を立つ政治家の方々、それから保守系の中でも公明党のような団体は中国については批判しないというような立ち位置を取ってしまう場合もある。人権団体もその立ち位置としてやっぱり保守系と革新系とかいろいろあると思うんですけれども、私自身はなるべくそういった異なる立ち位置を持つ人たち、が議論をできるような場、特に中国の人権問題に関してもっと深く議論をできるようにしていこうというふうにやっております。ですので、どちらかというと保守系のメディアにも書きますし、革新系のメディアにも書きますし、そういったところで一番私が懸念しているのは日本の中で分断が進むということなんですね。社会の中で分断が進むということなんですね。で、それを例えば今、イスラエルの問題などに関してもですね、非常に分断が進むような状況が起こっていると思うんです。で、その背景にはですね、中国の存在というのはあると思うんですね。中国は、例えば、イランや
トルコやサウジアラビアなどとも関係が深いですし、ロシアですね。ロシアとも、非常に複雑な関係にあると思うんですけれども、最近も一帯一路の会議でですね、ロシアが、プーチン大統領が、中国を訪問しています。もちろん中国はですね、最近アメリカともですね、かなり、近づいた、交渉を行ってますから、その中国は非常にその立ち位置を、巧妙に変えながらですね、自分たちの利益になるものを見ていこうとしているんではないかと思うんですね。そういった中で私たちも日本の中でもその戦略を非常にしっかりと立てていかなければいけない。ですから分断されている状況ではないんですね。私たちはしっかりといろんな異なる立ち位置にいるものの中で調整を図りながら中国の人権侵害に対して発信をしていかなければいけないということがあると思います。そういう中で先ほども申しました法制化の問題もそうですし、あと具体的な人権侵害に対してまず私はですねしっかりと事実調査をやっているのかということですね。国会として、国会議員の中で、それから学者と連携してですね、日本としての事実調査を行っていくべきだと思います。で、やはりそのウイグルの問題に関してもわからないこともあるんですね。あと、誇張された問題、状況も、発信されたりしていることもあります。ですから、信頼性の高い報告書というか、しっかりと事実に基づくものを積み上げた報告というものを日本から発信していくということがまず一つ大事であると。それからもう一つはですね、具体的な人権侵害に対して救済の措置を取っていくことが必要だと思います。亡命者を受け入れるということも必要でしょうし、例えば最近はこれはウイグルの問題ではないんですけれども、ウイグルの問題に関しても発信していた人権派弁護士、中国の人ですけれども、ラオスに強制送還されたんですね。でその強制送還されたときに私は多くの国際的な人権団体からラオスの政府に日本政府から連絡をしてくれないかと言われました。なぜなら日本はラオスにたくさんの援助をしてますから力を持っているはずなんですね。で知り合いの議員さんなどにもお願いしたんですけれども、働きかけというのはほとんどなかったと思います。で、結果ですね、この人権派弁護士はですね、中国に強制送還されてしまったんですね。そういったことについてももっとできることがあるでしょうし、日本の多くの方、先ほど櫻井さんご紹介あったアステラス製薬の捕まった方も私の長年の友人ですし、あと日本の外交官が食事中にですね、中国のジャーナリストが連行されています。で光明日報という記者の方なんですけれども、その方についても私はご家族とかいろんな方々から日本からもっと発信してくれないかと。日本の方に直接的に力をかけられていることに等しいんじゃないかと言われているんですけれども、なかなかその発信も日本からは行われていないというような状況があります。で中谷さんのような人権担当官のポストもなくなりました。でこれはちょっと本当にどういう事情があったのか分かりませんけれども、日本がもっと国際的な場でなくなったのかどうかちょっと分からないんですけれどそうですか、もっと日本として発信するための重要なポストを人権担当官としてですね作っていただきたいなというふうに思っているんですね。あとすみません、時間的なあれですね。あともう一つはですね、私自身はですね、一人の子供を持つ母親です。で、先ほどのセッションでも問題あったんですけれども、人権問題というのを一人一人のその人間の問題として捉えていくということで言えば、私は実は日本人もまだ足りないと思います。櫻井さんは日本の人々は世論はもっと上を行っているというふうにおっしゃったんですけども、私は教育現場で人権問題議論しているかというと、小学校でも中学校でも全然してないです。子供たちが批判的な思考を持つように教育されているかというと全然できていないです。そして日本の中でもいろんな人権問題あります。ジャニーズの問題もそうですね。そういった問題、国際的におかしいと思われている日本の状況も日本からやっぱり変えていかなければいけないですから、一人の母親としてその教育の現場、市民社会の現場でそういった人権問題をもっと取り扱っていくようにしていきたいなというふうに思っています。はい、じゃあ以上です。ありがとうございました。白鸚先生、ありがとうございます。
今の先生方のお話の中でですね、まず日本が国としてしっかりした調査を自らですね、調査をし、欧米から出された報告書を、メディアもですね、横流しをして伝えるという立場ではなくて、日本から、独自に調査をして、そのつかめた事実を逆に日本から世界に発信すべきだというご意見に私も非常に賛同します。で、日本が本気でやろうと思えばできることだと思いますね。で、ただ、特にこのメディアの皆さんがですね、やっぱり横流しをする傾向が非常に多い。現場に、潜入取材とかで行ってるメディアも非常に少ない。この現状を、変えていくために何が足りないというふうに、思われますか、櫻井先生。メディアの中国の人権侵害に対する報道、もしくはウイグルの人々に対する報道が足りないのは実態として事実だと思います。で、メディアの人たちはそのことを問題であると思っていないのではないんですね。問題だと思っているんだと思うんですけれども、例えば影響力のあるテレビでそれをやらないって言ったときに、これ私自身も16年間テレビの現場で働いたからわかるんですけれども、それが視聴者に受けるかどうかということですね。さっきアコさんが、情報が足りないんだけども過剰に強調された情報もあるというふうにおっしゃいました。で、例えばその臓器移植のことなんかはですね、もっと本当は冷静に報道しなければいけないものですけれども、報道する場合それがすごくセンセーショナルになったりとかですね、もしくはあまりにもその辛い現実なので、見る人が少ないということで報道しなかったりとかっていうことがあると思うんですね。ですからこのウイグル問題を扱うっていうのは主に雑誌だと思うんですよ。雑誌の場合は部数も少ない新聞に比べて、もしくはテレビに比べて見る人も少ないということで、報道されていないわけではないんですけども、極めて少数派にとどまっているのが現実だというふうに思います。ありがとうございます。次に古谷先生に伺いたいんですけれども、先ほどの、議論の中でですね、日本がまず、国会決議は、採択しましたと。で、その次はやっぱり実効性のある、法整備を進める、制裁をかけていく。櫻井先生の話の中では中国は、ただ申し入れをしただけではダメだと。国際法を、持ち出しただけではダメだと。通用しない国だという非常にごもっともな、ご指摘がありました。で、その通りだと思います。そして、そうなった時にどうするかというと、やっぱり力を持って、対峙していかないと、いかないというご指摘がありました。で、その時にですね、日本が持つ最も、強い武器というのは多分中国とのその経済的な結びつきが強いというのが逆に武器だと思ってるんですよね、私たち的には。で、その中国との経済的な結びつきが強いという武器を持ってですね、私たちと経済活動をするのであれば、こういうジェノサイド、世界中からジェノサイドというふうに批判されている、このような犯罪から手を引くのが、まず条件だと。それをきっちりと、突きつけていってですね、で、それをできない相手と商売できませんというようなこともやっぱり必要だと思うし、で、逆に、日本の企業が、知らず知らずに強制労働問題や、技術の監視カメラの技術が、ウイグル人の監視に使われている日本の技術が、そういったところも含めてですね、やっぱりビジネスをする、そして技術的な技術提供をするときに、しっかりと法規制をかけていく、そこに国がやっぱり動く、企業任せではなくて、国が動くと、それをもって、やはり、欧米からの制裁逃れとして日本が悪用されるという、こういう、実態を変えていく。そして欧米がせっかくいろんな法律を作って、このウイグルジェノサイドに関して中国の企業や個人に制裁をかけている中でですね、じゃあ
欧米に売れない分、日本に、切り替えてくると。こういう落とし穴を作ってしまうと結局、効果がないんですね。で、なので、こういうことも含めてですね、日本が、欧米と足並みを揃えて、やっぱり法整備を、進めるべき、ところが、いくつもあると思っています。その点について、どうお考えですか。先ほどね、中谷さんが、政府調達に関して、一定のガイドライン作った。事実上もこれ規制ですよ。これは第一歩だと思いますね。ただ、生ぬるい。で、やはり、我々この議員連盟を作ったのは、やはり、政府の背中を押す。要するに、先ほど朝、アメリカの議会課の方もいろんな発言している中で、具体的な法律も作ってますよね、アメリカはね。実際そういう人権侵害のある国々の製品は使っちゃいけない、入れちゃいけない。で、罰則までついてますよ。私正直言ってすごく羨ましいけども、やっぱり日本もそういう形に持っていくべきですね。そのために我々はこの議員連盟を、全部4つある議員連盟をまとめて、中国の人権侵害を究明する議員連盟というのを作ってるわけなんで、むしろ政府の動きが鈍い場合は、この議員連盟がしっかり政府の背中を押していく、そういう役割を私たちは果たしていかなければいけないなということを思います。これが一つ。それから先ほど櫻井さんがメディアのことを言われましたけれども、確かに日本のメディアは正直言って中国に極めて忖度しているというふうに思います。ちょっと人権侵害ではないんですが、一つの例を申し上げます。これ事実ですから。私実は台湾議連の会長やってるって朝申し上げましたが、台湾で、今から8年前に、台湾の国立故宮博物院の美術品を日本で展覧する展覧会を歴史上初めてやりました。私自身が法律を作って10年ぐらいかかりました。そして開会直前に、これはメディアがスポンサードしてましたので、メディアが、広告を作りました。そして山手線の内側にそのポスターを全部貼りました。そのポスターが致命的な問題があったんです。それは台湾の故宮博物院の正式名称は台北国立故宮博物院です。それをなんと台北故宮博物院と国立っていう名前を外して掲示をしたんです。古谷啓二のことを古啓二っていうのと同じですよね。それをやりまして、これが実は台湾側に非常に伝わりまして、もうこの開会ができないぐらいまでになりました。最終的にはシールを全部貼って国立故宮博物院というふうに、訂正をしてギリギリ数時間の、時間差で開会式が間に合ったっていう現実があるんです。そこは実は全てのマスコミに聞きましたけども、今日はこういう会ですから言いますけどね、やはり中国からの圧力だったんです。でこのポスターに国立を入れるなら北京の特派員は出入り禁止にすると、こういう話だったそうでありまして、結果的にそれでみんなメディア側も、残念ながら言うことを聞かざるを得なかったっていうのがあります。要するに私の申し上げたいことは、もう北京は常軌を逸したやり方を必ずしてきます。そこで少しでも怯えたりびくついたりしたらもう勝負が見えています。今日の朝にも申し上げましたように、我々がこの11年前に新疆ウイグル地区議連の新疆ウイグル地区の国際大会をやろうとした時に、就任したばかりの鄭英華大使から脅迫状が来ました。チベットやモンゴルや、ウイグルは民主的に管理しているから、中国がこの問題でこれ以上首を突っ込んだら君たちの身の安全は保障しないって、一国の独立国家の、国会議員に対しては甚だ、不適切な内容でしたけど、我々はすぐ反論するだけではなくて堂々とそれをメディアに公開をして対応しました。その後は何の反論もなく無事11年前歴史的な、
ウイグル会議が国際会議ができ、あの時櫻井さんにもいろいろお世話になりましてありがとうございました。そういうことで、だから結局毅然たる態度で、これは我々政治家はもちろん、そして企業側もそうなんですよ。企業も脅されるんです。そうすると、あんたこれやったら次我々の商売あんたとは切るぞと言ってますけど、そういうことにやっぱりビビらないようにしていくっていうことも大切ですね。その点私は安倍元総理がですね、戦略的互恵関係というものを打ち出した。要するにお互いにビジネスでは30兆円の取引があるから、ビジネスでお互いに利益があるならそれはしっかりやりましょう。でも共通の価値観がある国々じゃないんだから、それ以上のものでもなくてそれ以下のものでもないということで、就任して3年半の間、自らが習近平主席に、首脳会談を、全く働きかけなかった。そしたらしびれを切らして、やっぱりいろんな経済問題たくさん現実にはあるから、習近平氏から働きかけてきたということがあるじゃないですか、櫻井さん。やっぱりそういう戦略的互恵関係っていうか、そのポイントだけはしっかり経済界の皆さんも、我々政治家もしっかりそこだけは、間違っちゃいけないということを私は強く感じております。以上です。ありがとうございます。そろそろ時間が来ているので、最後一言だけですね、阿古先生に伺いたいんですが、中国が、国連などの国際舞台で、このウイグル問題を扱うときにやっぱり数で勝負してるんですね。小さい国、あるいは自分のその経済的な、面で、自分の影響力に収めている国々をたくさん集めてきて、数で勝負して、民主国家の、人々がいくら、独立した調査や制裁を、しようとしても、なかなか前に進まないという現実が今あります。で、そういった中で多くの、アジアの国々もそこにたくさん入っています。で、日本が、多くの、このアジア太平洋地域でですね、多くの国々に、その経済援助をしたりですね、技術援助をしたり、様々な面で、貢献をしてきている、そして良好な関係を、築いてきている、側面があります。そういった中で、このアジアから、東から、このウイグルジェノサイドを終わらせるために、より強く、より力強い風を起こすためにですね、日本が、そのアジア太平洋地域の国々を、巻き込んで、より多くな、もちろん日本独自にまたやらないといけないことはたくさんあると、先生方もおっしゃってましたし、私たちももっと日本が頑張ってほしいという思いはあります。で、それと同時に日本だけではなくて、より、例えば ODA を提供している国々に対してですね、こういうウイグルジェノサイドのような犯罪に、賛成票を出しているような国には、日本は ODA 出せませんと。いうようなことまで一歩踏み込んだ対応を取って、もっと力強い風起こしをできないものなのかという点についてどう思われますか。はい、そうですね。私も毅然とした態度でそのような具体的な行動を日本政府に起こしてほしいと思うんですけれども、ただ現実を考えると中国の数と経済力、軍事力は非常に脅威です。で、日本は相対的に力を弱めています。人口も減っていますし、経済的にも、現実的に考えてですね、やはり以前のような力は持っていないと思いますね。で、そういう中で、ビビらないようにっていう話があったんです。やっぱり日本国民も怖い。例えば台湾の人たちも怖がってます、本当に。非常に怖がっているので、台湾に私たち行くと、今もう話すのすごく慎重になってます、台湾の人たち。怖いんですよ。何が起こるか分からない独裁国家の長が何をするか分からないですよ、今。で、今中国の経済も非常に不安定になってきてまして、李克強氏も亡くなったんですよ。で、その追悼の輪がどんどん広がっているんですね。そうすると、天安門事件のようなことが起こるかもしれないと思って、どんどんまた今度圧力をかけ始めます、中国政府は。そうするとですね、本当に何が起こるかわからない怖さがあるんですね。その中で私たちどうやって戦略的に中国と向き合うかっていうことも大事なんですね。ただ、毅然とした態度を取るだけでは、中国というその恐ろしい国に向き合うことはできないので、
そういう中で、私は思っているのはですね、中国の中にいる良心的な声とか、中国で変えようとしている人たちともやっぱりつながるべきだと私は思っています。だから外と中、いろんなところ、それから表裏、いろいろな戦略を合わせた上で、中国の問題に向き合ってですね、それからこの世界秩序を変えていかなきゃいけない。やっぱり中国の今の共産党政権が作ろうとしている秩序はおかしすぎます。ですから、それに立ち向かうだけの様々な戦略というのをやっぱり持っていかなきゃいけないというふうに思っています。はい、ありがとうございます。それでは時間になりましたので、ここまでにしたいと思います。ご清聴ありがとうございました。ありがとうございます。Thank you to our panelists. Now we're going to break for lunch, which is in the break room that you were earlier. Hazır emdi tamak çıkımız muşu yininglardaki zalda tamak ba. ご登壇者の皆様、ご参加者の皆様、お疲れ様でした。これからランチタイムに入りたいと思います。隣のルームでランチが用意されています。和食、そしてハラルのお弁当、またベジタリアンのお弁当が用意されています。お召し上がりください。It's a reminder that we